嫌なら出て行け。アフリカで大暴れした迷惑中国人の末路。2025年1月のアフリカ中部の国コンゴ、中国人3人があるものを所持しており逮捕された。彼らが持っていたもの、それは現金1億円。実はコンゴ東部は金やコバルトといった貴重な資源が眠る場所。そこに目をつけた中国企業は無許可でじゃんじゃんバリバリ金の採掘を開始。現地の富は奪われ続け、道路も水も学校も食も満足に得られず、資源が略奪され国民がどんどん貧乏になっていく。と大規模なデモに発展。その後、取り締まりを強化後に起きたこの逮捕劇。裁判中、あろうことか中国人はコンゴの法律を知らなかったんだと無罪を主張。そんな暴論が通るわけなく、懲役7年、罰金1億円のほか、刑期終了後はコンゴから国外追放すると言い渡され、アフリカ中に報道された。ところが、同じ時期の日本では、北海道に許可なく東京ドーム1個分が違法伐採され、中国村の建設が停止勧告し、倶知安町長は、厳正に対処し再発防止に努めます。都会圏で発表したが、未だ刑事処分はされていない。全く、今後の爪の赤でも煎じて飲んでほしいものだ。